日本東京都日野市南平南平は東京都日野市の地名。現行行政地名は南平1丁目から南平9丁目。定番を持つが住居表示未実施。郵便番号一一九のゼロゼロ四一。日野市南部に位置する。浅川南側の大地、丘陵地にあたり、北側の浅川河川敷沿いで、東トヨタ大技、川辺堀の内。 大和上田、東で高畑、南東で三沢、南で歩久保、南西で平山、西の浅川河川敷添いで豊田と接する。平村の由来はかつて地内を平本綱が所有したことによると言われる。江戸期の商名、近藤屋と似合った古墳が平本綱母と伝えられるが、この古墳については他にも平これ森母等小説ある。 この平村が1878年の軍区町村編成法の施行によって神奈川県南多摩郡に再編入される際、同名の平村が現在の八王子地域にあり、より南にあったために南平村とした。現在の南平の名はこの村名を由来とする。地元住民は南平と呼ぶことが多い書きプレートを三江戸時代には平村と呼ばれ、多摩郡 小宮漁、または、日の漁に属し江戸き始めは天領、後には旗本、松平氏の治療だった。武蔵伝言墓によれば、村田川田135国、畑56国余りの、計191国余り、元禄豪朝では278国余り、天保豪朝では345国余りとされる。名主は、井出家の代々世襲だった。この家は、戦国期には、 するが今川市に仕えていたとされる。平村は、明治5年に、神奈川県南多摩郡に、編入、1873年に、区番組制の施行により、第8区第7番組に、編入、1876年大区小区制の、施行により、第9大区第5小区に編入されたが、百七十八年の、郡区町村編成法施行により、大区小区が廃止され、 神奈川県南多摩郡に再度属した際に同名の平村が郡内にあったため南平村と村名が変更された。この南平村は1884年8、河村連合で古町役場を設置したが、1889年の町村政志向により廃止され、神奈川県南多摩郡7世村の大技となった。1893年には南多摩郡が 東京府へ編入され、東京府南多摩郡七聖村の大技となり、1943年の東京都政の施行により、東京都南多摩郡七聖村の大技、1958年の七聖村の日野町との合併により、東京都南多摩郡日野町の大技となった。1963年には、日野町の市政施行により、東京都日野市の大技となり、 1975年には、地盤町名整理の一環として一部を、朝日川岡一丁目から朝日川岡六丁目の一部として分離し、残部をもって南平及び南平一丁目から南平九丁目としている。住宅地の地価は、2014年1月1日の工事地価によれば、南平六丁目2 0番15の地点で19万9千円、平方メートルとなっている。 2018年1月1日現在の世帯数と人口は以下の通りである。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。バス停名は南平だが、京王線の南平駅とは大きく離れたところにある。東京都立南平高等学校。ありがとうございます。